皆さんこんにちは。今回はセリアで購入してよかったガーデニンググッズをご紹介したいと思います。おまけも用意しているのでぜひ最後までご覧ください。このチャンネルではガーデニングに関する情報や植物を育てている様子を発信しています。チャンネル登録がまだの方はよろしくお願いします。アルミキャップペット容器 550ml です。こちらは環境性肥料のマガンプ K を入れるのに購入しました。肥料をオイルボトルに入れてたんですが、口が小さすぎて出てこなかったのでこちらに変更しようと思います。これで手づかみで入れれるようになりました。サイズ展開もたくさんありました。ガーデンハンギングポット、アイアン製のカゴでフックがついています。最大径は10センチで、縦幅は 16.5 センチです。フェンスに引っ掛けて小物を入れたりしています。アンティークアイアンバスケットです。いろんな種類のアイアンバスケットがあったんですが、この種類はマットな質感でとても100円には見えないと思って購入しました。こちらはフックがついているアイアンバスケットです。フェンスにかけられるので多肉を乗せて飾っています。プランタースコップです。長さは23センチで塗装がされていないので剥げることがありません。細かい作業もやりやすいサイズです。アンティーク調丸型トレイです。2色色があったんですが、私はグレーを購入しました。多肉の葉差しをしたいと思います。トレーなので底穴は開いてませんが、ロゴがおしゃれです。コスメティックシリマーです。 2.5cc まで測ることができます。農薬や添着剤を測るのに購入しました。針がロック式になっていて、くるくる回して装着するタイプです。これだと外れにくくていいですね。針の先にはちゃんと保護がされています。スリット鉢 105mm 2個セットです。こちらはスリット鉢で有名な金谷産業さんの製品です。普通根が成長すると鉢底や側面に沿ってぐるぐる巻かれたサークリング現象というのがありますが、こちらは三角形の凹凸があることで根は下へまっすぐ伸びて鉢全体にバランスよく根が張るそうです。スリットがあることで水はけもよくって、鉢底石がなくても使えます。この間セリアに行ったらダークグレーとブラウンの新色が出ていました。ダークグレーの方は少しラメが入っています。ブラウンの方もココアみたいな色で可愛いです。事前情報でスリットのところにバリがあるっていう風に聞いてたんですが、そこまで気になりませんでした。ラベルは剥がしたら跡が残ってしまったので除光液で取りました。同系色の鉢カバーに入れると色が目立たなくていいと思います。そのまま置いていてもおしゃれです。オイルボトルです。オルタラン DX を入れています。入り口が小さいので少しずつ出るのが特徴で、これだと匂いも気になりません。注意事項をちゃんと読んで使用量は守って使ってくださいね。だいたい1株1から2グラムなんですが、だいたい目安はこのぐらいの量です。他にもガーデニングに使えそうなグッズがたくさんありました。最後にちょっとおまけなんですが、苔玉がちょっと調子が悪くなったので新しい苔をつけていこうと思います。用意するものはこちらです。ナイロン糸は今回は1号のものを使っています。まず最初に苔を十分に湿らせておきます。苔の裏には枯れた部分があるので取り除いていきます。苔を乗せていきます。両手で形を整えながら包み込んでいきます。
まとまらない場合は少し湿らせるとやりやすいです。ナイロン糸で巻いていきます。糸の端を片手の手で押さえて、もう一方の手でぐるぐると巻いていきます。ちょっと角度を変えながら糸を引っ張りながらきつめに巻いていきます。この時に苔が少ないところには苔を追加しながら巻いていくといいです。全体的に苔を巻きつけたら糸をカットして結んで完成です。いかがでしたでしょうか。この動画が参考になった方はチャンネル登録と高評価をよろしくお願いします。最新の動画をいち早くお知らせできるベルのマークも忘れずにお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。